はい、こんにちは、こんばんは、おはようございます。R です。トゥームレーダー3を喋りながらプレイ。今回が第47かな。よろしくお願いします。そうね、平気でこのゲーム、トゥームレーダーシリーズは40回とか50回、ね、平気で超えるから、とんでもないゲームですね。トーチが6本か。じゃあ、ここ、行きま、あ、ちょっと待って。なんかね、他のコメント、本当にあったんですけど、ありがとうございます。はい、毎回毎回このなんだろう、この線路をね、目をお皿にして探してくださいっていうコメントをいただいたんですけど、これか、違うか、うん、何もアクションできないもんね。別になんかアイテムがあるとは言ってなかった気がするんだけど、なんか書いてあるかな。ポストイットには特に書いてないか。うん、ちょっと扉の奥行く前にこの辺ちょっと探してみま、あ、違うな。いや、使うのはちょっとめんどくさいんで、あ、探すの。トーチを使いましょう。で、見つけたらちょっとロードし直して、アイテムをね、取ることにしましょう。それでいいでしょう。なんかあるかな？おっと、ここの辺までだよね。こっちにはないと。目を皿にして、言いますか？目をお皿にしてって。俺あんまり、地元っていうか俺の地方ではあんま聞かないんだけど、じゃあなんて言うんだろう。目を点にして言わないな。目を点にするとは言わないもんな。なんて言うんだろう、まあ目を凝らしてとかかな。でもなかなか俺は好きな表現でしたね。と言いますが、ちょっと 見当たらない、何もアイテムは見当たらないですね。なんかあれかな、言ってたっていうか俺の解釈がまた違うのかな。よいしょ。上かな。うー、怖い怖い怖い。こっちの方に何かあんのかな。特になさそうじゃないですか。なんかあんのかな。上じゃないでしょ。線路をまあよくまあ見てくださいって言ってたんで、線路の上、あ、うん、ああ、あれは橋かね。線路の上を見ればいいんでしょ。と言ってもちょっと特に見つからなかったけどね。こっち行けるんだっけ？滑っちゃった。よいしょ。ここも一応、あ、ここはそんなにね、トーチいらないだろうけど、そんなになさそうだけどね、アイテム的なものは。一応こっちも見とくか。まあ多分暗黒世界に行ったらこっちに、ここが出口になってくるのかなとは思うんだけど、ちょっとないですね、特に。OK。じゃあまたもうちょっとまた時間を置いて見てみましょう。まあ時間経過でアイテムがね、発生するとかそういう感じではないだろうけど。はい。じゃあロードします。ほいほい。じゃあやっていきましょう。ショットガンに切り替えて。どうしようかな。まずはトーチを焚くか。はい。はい。メディバックか。うん。物を拾ってる間はあれなんだね。効かないんだ。カメラが。で、スイッチがあったけど、ちょっと、あれ？これはショットガン弾か。ん？ショットガンじゃなくてウジかな？あ、ここにはこの部屋しかないのか。スイッチしかないのか。あ、スイッチ押した敵。恐ろしい曲が流れてるぜ。
あ、てか、ここ電気ついてないのか。あ、ていうか、明かりがついてるのかな。あ、てか、ここメンテナンスルームの鍵っつってたっけ。よし、出よう。ゆっくり出よう。あ、明かりがついた。メンテナンスルームの鍵っていうかさ、駅の電源ってこんな簡単にさ、全部つくの？嘘つけ。そんなわけないでしょ。世の中を知らない R でさえそれぐらいわかりますよ。これはありえないよ。まあいいや。あ、じゃあこれでもうトーチを使う必要なくなったってことか。じゃあちょっと気になってる。こっち？ここ。もうよく見える。うん？あ、なんか落ちてる。あ、これのことか。コイン。はい。コインか。何に使うんだろう。コイン？あれかな？券売機に通せんのかな？なんか特殊な券売機があって、その中にコインを入れて、コインを買うみたいな、そういう感じでいいのかな？やっぱりあれ、スイッチ入れないと拾えなかった系のアイテムなのかな？よし。じゃあ、とりあえず、謎のアイテムはゲットできました。はい。ただ、それだけでしょ？一応、まあ、スイッチを押したら敵が出る。これ、トゥームレイダーのね、鉄則なんで。気をつけないと。はい。もうね、今回敵っていうか、なんつうの？人間か。人間よりさ、犬の方が怖くてさ、あいつら、遠吠えをする前に、遠吠えじゃないか、吠える前に飛びかかってくるんでね。特にないな。一旦セーブをして、もう一回ちょっと線路の方をぐるりとね、一周していきましょうか。で、その間に喋ることが、ちょっと昨日、おととい、昨日か、おとといか、ちょっとわかんないけど、あ、ここはまだ暗いのか。ちょっとね、スーパーアニメタイムってことで。あれ？今、緑色だったところが赤くなったな。これちょっと、ダメなのかな。まあいいや、戻ろう。で、見ててさ、ようやく11月4日までのアニメだね。リトルバスターズとか、ソードアートオンラインとかかな。を見終わって。ソードアートオンラインはさ、本当面白くて、原作買っちゃった系の人間なんだけどさ、やっぱアニメ化するとさ、多少時間の経過っていうか、時間配分考えないといけないからさ、原作読んだ人間としてはちょっと不可思議、ちょっとおかしなところとかあるんですよね。なんでそこでそういう表情を取ったんだっていうのが何も描かれてないっていうのがあったりするんだけどね。これ言ってもいいのかな。キリト君がさ、リーファちゃんと一緒に装備を整えてね、そんな装備で大丈夫かっていう場面があったんだけど、ちなみにここ何も、あと何もねえのかな。一応もうちょっと見てみるか。上、迷ったら上っていうね、大事な話もあるし。別にないかな、でも。電源つけたから何かいいことがあったとは思えないんだけど、まあコインは拾ったけどね。で、まあ装備を整えてるときに、うん？これなんだ？なんかトゲみたいな、階段みたいなエフェクトがあったんだ。エフェクトっていうか、あれが飛び出してたんだけど、これは、まあ後々、わかるのかな？扉が開かないことにはね、よいしょ、こちらも大きい方がない。そう、キリト君がね、大きな体験を、まあ、購入して、それを、まあ、リーファちゃんが笑ったんだけど、そこについて何にも書かれてないんですよね。あれ、理由は結局、スプリガンっていう職業かな、職業柄、あれ専用の武器じゃないんですよね。スプリガンの武器じゃなくて。あ、ウージの弾も増えてるな。使って、いこうか。使っていこうか。100発以上だったら、ね、ガンガン使っていっていいでしょう。で、その、スプリガンには似合わない体験を、ね、身の丈ほどの体験をね、こんなの触れるわけねえだろって思いながら、リーファちゃんはクスクスと笑ってしまったっていう、まあ、描写があったんだけど、まあ、それをね、字で表現するのは楽なんだろうけど、一応これセーブしとくか。ね、字で表現するのは楽なんだろうけど、アニメで表現するのは結構やっぱ難しいんでしょうね。でもやっぱりヌルヌルね、動く自分の
読者の頭の中で描く世界と、このアニメを描く人の世界っていうのはなかなか同じだったり違かったりするところがあってね、なかなかねどうなんだろうっていうのもあるんだけどね。違和感、そんなに違和感ないけどね。さてさてさて、このコインゲットしたのはいいんですけど、どうしようかね。券売機は使えなそうだし、ハンマーは結局使えないと。コインか、めんどくさいけど、あのアイテムを取ったら逐一あの券売機ってか改札口みたいなところ行ってみましょうか。ちょっとわからないけど、てかどっから行くんだっけ。あ、こっちじゃないかね。ちょっと券売機のところ行ってみましょう。あ、カットでね。よし、ここまで来たね。あとなんだっけ。あ、ビータね。やっぱ持ってる方はあまりいないのかな。なんかやっぱタッチゲーム機をタッチす、画面をタッチするってちょっと汚れそうだしね。ちょっと俺もあんまり好きじゃないんだよね、ああいうの。敬遠しがちだよね。ダメか。二度やってもダメと。まあ一筋縄ではいかないということ。あ、ちなみにこの辺の上とかは何もないか。何もないか。そうすると、じゃあこのコインを使う場所を探さなければならないんだけど、どっかあったかな。コインか。ちょっとやったらちょっとまた詰まる感じになってしまってるな。もう完全にコインを入れる場所なんかなかったでしょう。券売機どこも使えないみたいだし、もしくはなんかどっかにあんのかな。まあ確かにまだこの辺とかね、さっきのホームのとか別のね駅のホームも空いてない場所があるから、どうにか駆使していくんだろうけど、またあれか、上かな、上を不注意、ちゃんと喋れ、ちゃんと見えてないのかな。まあ、気になるのはこのコンテナかな。でも別にこのコンテナが何か導いてくれるとは到底よいしょ思えないけど、よいしょ、ダメですよね。あ、まあそっか、確かにここのなんだっけ、ここはあのぐるぐる回るって言ってたもんね、最初の方のコメントでも。もう何度もぐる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 回って最終的にまあゴールにたどり着くようなゲームって言って、ゲームとかステージってね言われてたんで、まあ何度もね回らなければならないのかな。とは言ってもなんですよ、どこ行きゃいいか分かんないんだよね。まあどこ行きゃいいか分からないのもあるし、一番困るのがね、どこだっけ、一番困るのがですよ、あのこういうアイテム、使えるアイテムを持ってる、キーアイテムを持ってるのに、それをどこで使うのかがちょっとわからないと。まあ、基本的にその鍵穴があって、じゃあその鍵を見つけに行きましょうっていうパターンがね、あ、今 こっちは行ったところか、常なんだけどね、今回の場合は鍵がもう手に入れてあるのにもかかわらず、その鍵穴を使う場所がわからないと。でもう R が蹴る場所っていうのはほとんど行っているわ、おっと行ってるわけじゃないですか。ちょっときついもんがあるよね。あとはそしたら何かあったかな。ああ PS ビータね。ビータとはまたあの関係ないんだけど、まあ、そのゲームっていうか、そのアニメか、アニメ見てた時にさ、あの前々から、まあ、噂とか報道されてた、なんだっけ、あ
ソードアートオンライン、あるが、まあ、好きなアニメなんだけど、それがゲーム化されたのかな、されるらしいじゃないですか。もう CM 見てさ、あ、やりてえなーと思って考えてるんだけど、あれがちょうどね、PSP で出るんですよね。あれね、できたらやりたいなと思うんだけどね、PSP だし。でも、あ、来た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 。ここかよ。俺だ、おかしいでしょ。だってここ俺、あ、もしかしてさ、メンテナンスルームの鍵で電源入れたから、すべてのこの電化製品的なものが全部動いたってこと？そうするとさ、このアクションボタンがもっと増えるってことか？場所が。これちょっときついんじゃねえか？入れ方おかしいよ。落ち方もおかしいよ、アイテム。どんだけ飛び出てくるんだよ。トランプ銃かよ。切符。ここはチケットっていうところでしょう。オッケーオッケー。押したらじゃあ改めて、なんだっけ、券売機に差し込みに行きましょう。ブスリと差し込みに行きましょう。よしよしよし。いい塩梅だ。何分？ 18 分。まあ、時間、18分？でもカットがあるから、今19分だから18分ぐらいかな。まだもうちょっといけるよね。ここはじゃあカットするか。はい、また安定のここからやっていきましょう。いやー、やっときましたね。で、そうそうそう、PSP の実況もね、やりたいかなと思うんだけど、今ちなみに PSP でやってんのって、俺、鉄拳なんだよね。鉄拳、いくつだっけ？あれ、6かな？ PSP って言った。鉄拳タグ2とか出てないよね、確か。あれやりたいんだけど、なかなかないんだよね。よし、じゃあ、使っていきましょう。頼むぜ。やっとか。ありがとうございます。じゃあ進んでいきましょう。頭こすれてるけど。カメラ、OK。あ、ディスク読み込んだ。敵出そう。犬。OK、次。ずーっと待ち伏せてたのかな、R のことを。ね、ララのことを。ごめんなさいね。そんなつもりはなかったんだよ。っていうか、これ何ですか？火事ですか？ここやべえんじゃねえの？消火器とか今度持ってくるのかな？嫌だな。あ、なんか落ちてる。ん？進め？ん？どうした？壁が、見えない壁は。あったか。に、メディパックしよう。ちょっと使いましょうか、メディパック。ね、結構、上り下りでダメージ食らっちゃってるんで、ね、21個、こんなにもいらないよね。ふう。よし。ここはまた切符がいるのかな？それとも飛べる？ういと。ダメかな？オフだ。こっちからかな？あ、こっちから行けんのか。なんか無駄な設計だな。で、ここはシャッターか。これ火事だから防火シャッターとか機能してんのかな？ここは？なんか鍵穴みたいなのが。あるけど、狙える？ダメか。開かないのかな？アクション、効かないしな、アクションボタン。あれかな？また外じゃなくて内側から開けるタイプの扉かな？まあ、そんな感じだよね。このコンテナがあるのがね、ちょっと気になるんだよね。上に行けそうな感じがたまにするんだよね。特にこれないもんね。で、今度こっちか。またホームか。よし、行きましょう。ゆっくりね。よいしょ。おい、怖い。結構足音がさ、リアルっていうか、作ってあるよね。2に、トゥームレイダー2にもありましたっけ？足音って、こんなにリアルに。敵の足音とかね、結構聞こえたりするんだよね。ここにもなんか配線みたいなのが引いてあるな。奥は？一応見えんのか。赤い部屋だな、また。ここは？下はどうなってるんだろう。あ。
ホームではないのか。声。怖いな。そこまで暗さはないけど、坂か。ん、坂ではないか。またちょっと迷いそうだな。24分。今回はこの辺でいいのかな。ここはなんだ。お、またメールパックが落ちてる。あ、ここはそうかそうかそうか。いつかどっか繋がるだろうっていうところ、メディバッグじゃなくてメンテナンスルームの鍵でこじ開けたところだよね多分。あ、はいはいはい、少しずつだけど、ほんと少しずつだけど進んできましたね。よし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 、いい塩梅ですね。なんだかんだでね、進んでる感じがして、周りの気分も上々、上々ってほどじゃないけどね。まああまり詰まずにね、迷ってるパートが少ないんで、まあ順調にね、スムーズにまた更新できるんじゃないでしょうか。じゃあ次回はまたこの先からですね、下にもあるし、まあまっすぐも行けそうだし、まあどうなることやらですね。じゃあ今回はこれで終わりです。ご視聴ありがとうございました。